いよいよだな、ザガ。はい、命がけできた甲斐がありまして、夏は終わっちまったけど、僕たちはいつ大人になるんですか。今でしょ。めくるめく大人の世界へ。いや、何すんだ。興奮しすぎですよ。あのヒヒジジ、人が不幸に浸ってる時に。死にたくなければ逃げろ。暴走が始まる。暴走？月が赤い。もう時間がない。月が赤い、もう時間がない。ありがとう、シャドウさん。逃げたければ逃げなさい。運が良ければ浮かぶせもありんしょ。ま、過去が逃がしてくれはることはありんせんが。黒髪黒目の少年を探し回っていた女というのはあなた。私は少し前にもう見つけたわ、弟よ。でも見つけてしまった。その子は黒髪黒目ではない。え、誰よあんた。二人ほどあなたの言う人に心当たりがある。教えて、ここ教えなさい。血の女王の配下に連れ去られていくところだった。血の、連れ去られたってどこ。赤の塔。あなたの弟は血の女王の居城赤の塔にいる。吸血鬼たちは彼を血の女王へのニエにしようとしているから。ニエ。千年の眠りにつく血の女王エリザベートを蘇らせるには若い男の生き血が必要だ。待って、血の女王が眠りについているなんて情報は。奴らはそれを隠し待っていた。千年もの間吸血鬼に絶大な力を与えたあの夜を、赤き月が再び昇る夜を。とにかくシドはあの塔にいるのね。生き血というからにはまだ生きてるんでしょう。私の目的は血の女王エリザベート、赤の塔へ向かう必要がある。目指す場所は同じってことね。協力しましょう。メアリー、吸血鬼狩りだ。私はクレア。地上からの侵入は難しいが方法はある。ついてきて。へえ、待ってなさい、シド。ジョガモートの頭、いいじゃねえか。でけえ戦の匂いだ。